川勝正の釣りバカ仕事人。この番組は FM88.7 メガヘルツ、携帯アプリではレディモ、インターネットではサイマルラジオ JCBA からもお聞きいただけます。はい、今日は7月の21日の放送です、はい、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。はい、なんか先ほど送ってくださったのが、はい、まだもしかして岩手県の気仙川、はい、そうです、はい、ここにいらっしゃるんですね。はい、気仙川に行って今盛岡に帰ってきました。あ、盛岡に、どれぐらい距離あるんですか。はい、110キロぐらいですね、盛岡から。結構遠いんだね。遠いって、いや、近いところだと思いますよ。あ、そうなの。うん。だって都内で110キロって言ったら結構。都内からあいつに行くと、やっぱり最低150キロぐらい走らないと無理ですね。うん、1時間半、2時間弱ですよね。あ、それでもやっぱりそれぐらい走んなきゃいけないんだね、盛岡からは。そうです、そうです、はい、うん、そっかそっか。はい、お天気どうでした。はい、非常にいい天気でね、昨日はもう岩手県も大雨降ったんですけど、今日は6日で釣り行ってきたんですけど、はい、7月6日、ね、はい、天気がすごく良くて、はい、川も濁ることなくいい釣りできました。うん、あ、よかったですね。東京はね、はい、こっちはね、昼過ぎぐらいまではすっごい暑かったんですけど、はい、それからね、あっちこっちで雲が出てきて、ものすごい豪雨になって、またちょっとやんで豪雨になってみたいな、もう濡れちゃった。あ、そう、お出かけしたんですね。うん、まあでも濡れたのは車から降りて、うん、例えばお店に入る瞬間とかね、うん、はいはい、まあ、それだけでびしょびしょになっちゃって、はい、お店で T シャツ買って、ね、着替えて、はい、これは大変でしたね。あ、はい、そんなお天気でした。じゃあ良かったですね、うん、そう、すごく良かったですよ、天気も良くてね。東京もなんか30度、毎日30度が続いてるっていうニュースを聞きましたけど、はい、今日も超えてましたよ。あ、そうですか。はい、まあ岩手はね、結構夜は結構涼しいんですね。あ、そうなんだ。はい、昼間は、まあ、30度いくかいかないかぐらいまでありましたけど、非常に私は過ごしやすいですね、こちらは。じゃあ釣り屋てる時間帯はちょっと暑いかなぐらい。あ、暑かった。今日はもうめちゃくちゃ暑かったですね。あ、この間の平河に解禁に行った時は朝10時頃まで雨降ってましたけど、で、まあ午後から晴れたんですけど、うん、今日はまあ朝から快晴でしたね。おお、なんか朝からお天気だとやっぱり嬉しいから気合も入りますよね。はい、そうですね。それとね、昨日すごく大雨降ったんで、まあ朝起きて鳥屋さんに電話して川の状況を聞いたわけですね。で、川がほら、まあ濁ってれば釣りにならないんで、で、まあ今日は出発をちょっと遅くしたんですね。あ、じゃあそれはちょっと濁る時間が、そうそう、川の状況がよく読めなかったんでね。先々週話した平川ではなくて、気仙沼に流れ込んでる気仙川という川に行ってきました。はい、これは比較的大きな川なんですか。あ、結構まあまあ大きいですね、長い川ですね。あ、長いね。うん、なんだろう、長いのは分かりました。はいはい、は、幅ってどれぐらいあるんですか。あ、幅はね、結構大きい川なんでありますけど、うん、まあ水は川全体に流れてるわけではないんでね、やっぱりこっちも渇水状態で、まあ水が少ないんですよ、普通の川より、普通の川っていうか通常より、うん、あ、今の時期はってこと、今年は、はい、そうです、そうです、はい、今年はなんですね、はい、うん、
だいぶ少ないんで、まあ、やっぱり水が少ないとやっぱりアユも怯えるんで、なかなか釣りづらいんですよ、うん、まあ、テクニックがかなり必要になってくるんですけどね。あ、でも今日送ってくださった写真は結構釣れてましたよね。いや、釣れました。4時間しかやらなかったんですけど、うん、まあ12、3ですか、12、3、あ、でもすごい、はい、これはちょっと写真だといまいちわからないんですけど、大きさはどうですか。はい、大きさはね、結構ね、幅が、対抗っていうか、対抗があるんですよ。対抗、対抗っていうのは、魚の何ですか、腹びれから背びれまでの間ですね、うん、これ対抗って言うんですけど、腹びれから背びれ、あ、はいはいはい、うん、はい、の、幅ですね、それが結構広いんですね。前々回行った川より、まあ、丸っきし、アユが大きく育ってましたね。ああ、ね、前回ちょっとちっちゃかったって言ってましたもんね。かなり小さかったですね。チビアユって言うんですけど。チビアユって言うんだ。はいはい、私もよくチビって言われるけど。え、そんなことないでしょ。いやいや、私は、ちょっと話ずれちゃうんですけど、うん、私の年齢の時はそんなにちっちゃくなかったんです。ああ、そうですよね。はい、そうですよね。うん。でも、まあ、今の人たちに言わせると、ちっちゃいちっちゃいって言うことになるそうですよ。ね、うん、私、家族の中で一番小さくて、はい、で、うん、子供を下に行くたびにだんだん大きくなっていくみたいな感じです、うちは。ああ、なるほどね。ああ、そうですか。はい。あ、仕事には大きいもんね。そうですね、僕は107、まあ、大きいって言っても今は全然大きいの、175センチありましたけど。なんかもっと大きく見える。そうですか？うん、私がちっちゃいからかな。いやいや、そんなことないと思いますよ。でも当時にしたら、うん、昔今と比べると、まあ、大きい方でしたよね。今の人はみんな大きいですけど、はい、今大きいんですよ、本当。私 ね、毎朝、はい、はい、家の前をね、高校生が通るんですよ、うん、男の子3人、うん、はいはいはい、みんなね185、6あって、うん、足が長くて、しかもみんなイケメンなんですよ、うん、羨ましいですね。じゃあね、毎日毎日そう、毎朝その時間ゴミ捨てに行くようにしてるみたいな。若いですね。若いでしょ。それは、まあ、半分ジョークですけど、でも本当に皆さん素敵ですよ、はいはい、本当背高くて、ね、今の人はみんなのね、女性は小顔でね、うん、あれですよね。あ、そう、そう、女の子もね、顔ちっちゃくて可愛くて、うん、そうですね、はい、ちょっとあゆからずれましたけど、はい、ずれましたね。いいえ、まあ、それで今日、近藤くんのお母さんに一緒に行っていただきました。釣りの状況、川の状況を聞くのに、お取り屋さん朝早いとやってないんで、まあ、うん、6時前にちょっと電話して川の状況を聞きましたね。で、まあ、全然大丈夫ですよっていうことで行ってきました。水がね、すごく少なかったんですよね。ああ、やっぱさっき言ったようにね。で、そうです、下水というか、うん、まあ、なんですか、大体40センチから50センチぐらい低かったんですよ、普通の。うわ、50センチ低いって言ったら相当低いですよね。はい、相当低いですね。まあでもね、素晴らしい成果だったと思いますっていうか、あの写真すごい綺麗でした。そうですか、ありがとうございます。うん、お母さんに撮ってもらったんですよ。あ、そうなのね。はいはい。仕事人のね、写真はどうだったかな、前撮ってくださったの。あ、でも今日の方が綺麗だったかもしれない。そうでしょ。そうですね、僕よりはもう、マルキスセンスがいいんでね。よかった。うん、じゃあその写真はまた次回っていうか、この放送の後に YouTube にアップしておきます。はい、はいはい、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。はい、じゃあここで曲をちょっと入れますね。はい、どうしようかな。三永亮太、 Always。 はい、では後半またあゆのお話ですかね、お願いします。はい、はい、まあ、気仙沼行ったんです、気仙川行ったんですけど、
はい、もう昔からこの川行ってるんですけど、だいぶ15年ぶりぐらいに僕あの気仙川行ったんですね。おお、しばらくぶりに行ったんですけど、で水がねこの川すごい綺麗なんですよ。うん、15年ぶりでもなんていうのかな、その綺麗さは変わってなかったですか？もうめちゃくちゃ綺麗でね、あの鮎釣りってあのかかる瞬間に目印を見てるんですけど、目印が動く前に当たりが出る前に水の中でギラッと光るんですよ、2匹で。はい、だそんだけ水が綺麗なんですね。うん、透明度がいいって言うんですかね。うん、めちゃくちゃ透明度いいですよ。じゃあ釣る瞬間、釣れる瞬間っていうのかな、見える感じ。わかります、見えます、はい。わあ、それなんかちょっとドキドキしますね。いけるドキドキっていうか、そうやっぱりね、あの普通の川と違うんでかなり興奮しますよね。興奮いいですね。そう、それでまあね、あの何ですか、あの周りの景色もいいし、あのそっか、人も釣りやってる人も少ないんですよ、すごく。この川もね、あの放流はしてますけど、海から上がってくる天然遡上が多いんですよ。あ、そうなんですね。はいはい、うんうん、はい、ということは海から上がってくる天然遡上ってことは、うん、海からそんなには離れてない場所で釣ってるってことですか？いや、結構あると思いますね。あ、そうなんだ。じゃあ結構上がっていくってことなんだね。うん、はいはい。だからまあすごいですよね。まあ鮭と同じですけど、海から川に登ってくるわけですけど。うん、うん。で、すごくね、あの、まあ、魚も大きいんで、引きが強いんですよ。ああ、そっかそっか。うん。うん。だからすごく迫力ありますけどね。うん。なんか引きが強いと、なんだろう、大変だけど、なんか、そう、頑張るぞみたいな。スリルがあるっていうか。そうですね。ね、うん、おー、いいですね。いいな、いいな。うん、今年はね、ぜひ、あの、機会があったら里見さんにもあいつでやってもらいたいなと思ってます。うん、そうですね、ぜひ行きたいと思ってます、うん。何月ぐらいまでできるんでしたっけ、アユは？関東中部っていうのは結構遅くまで釣れるんですよ。遅く、あの、海からあの天然遡上で上がってくる川っていうのは結構遅くまで釣れるんですね。で、まあ、あの関東からどっちかっていうと南の方はあの気温が高いじゃないですか。10月でも25度ぐらい、はい、ありますよね。はい、ですから、まあ10月いっぱいぐらいまでは平気で釣りできますけどね。うん、うん、じゃあまあ10月いっぱいぐらいまではどこかかしかで釣れると。そうですね、うんうん、じゃあチャンスはまだまだありますね。まあそうですね。で、その気仙川はまだしばらくいらっしゃるんですか？いや、今週帰ります。今日が7月6日で収録しているので、じゃあもうそろそろ帰る感じ。はい、はいはい、うーん、暑いですよ。暑いですね。でこっちはね、あの今週は天気良かったんですが、明日からずっと雨なんですよ。1週間ぐらい。そうなの。じゃあ今日こっちで夕方もう雷雨みたいな感じになったのが、はい、ずっと上がってってるのかもしれない。そうそう、あの遠くはもう何ですかね、雨の前線が出てますけどね、ずっと1週間ぐらいずっと雨降るんじゃないですか。まあ雨の中にいるのも嫌でしょうけど、暑いところもちょっとね、こたえちゃいますよね。うん、そうですね。うん、とはいえね、こっちで仕事もあるし、うんそうなんですよ。仕事をとりあえずやらないとね、はい、ね、ダメなんです、はい、釣り竿の監修もあるし違うか。そうです。で実はね、今日もあいつりから帰ってきて、あの竿を、はい、あの掃除してる時にちょっとぶつけておりましてね、折っちゃいました一本。マジですか、そうなんですよ。すごいショックです。ですよね。それって修正できるんですか？修正というか、うん、あの修正というか継ぎ合わせはちょっと難しいんで、うん、新しく作んなくちゃいけないんですけど、うーん、今日僕の使った竿はあのカーボンの65トンのカーボンを使ってるんですよ。
うん、まあちょっとよくわかんないですけど、うん、高純度っていうか、すごくその何ですか、いいものを使ってるんですけど、今メーカー65トンっていうカーボンは作ってないんですよ。それはなぜ？まあ値段が高いんで、材料が高いんで、メーカーがあんまり売れないんで販売をやめちゃったんですね。なるほどね、今ね、うん、高いからね、何でも。そうなんですよ。もうだいぶ5、6年、もっと経つのかな、5、6年前からその65トンのカーボンは製造してないんですけど、うん、ですから60トン作らなくちゃならないんですね。じゃあもう今日折っちゃったのは使えない感じ？そうですね、はい。わー、もう長年愛用してたんですか？そうですね、もうだいぶ使ってましたね。あら、それはショック。はい、そうなんです、ショックなんですよ。釣り竿のメンテナンスってどういうことをやるんですか？まず釣りから帰ってきたらやっぱり空引きして、はい、中を水通して洗ったりですね、カーボン濡れてるとちょっとブリッサーとかいろいろ出てきちゃうんで、はい、それを乾かして、まあ、かなり手入れは大変なんですけどね。じゃあ、うん、その洗ったものを、まあ、外に乾かしておいたりなんだりして、そうです、そうです、はい、その時に折っちゃったのかな。そう、洗ってる時にちょっと、うん、お風呂場で洗ってる時に、うん、ドアにぶつけて折ってしまったんですよ。もう泣ききれないですね。いや、もうほんとショックでね。そっか、今ズームですけど涙が見えますよ、メガネの。そうですか。いや、そう、わかります。私もダイビング機材とかね、洗ったりしてる時に何か引っ掛けちゃったりすると、うん、もう涙がちょちょ切れそうになったことがありましたよ。そうですね、はい。まあ、安いもんじゃないんでね。そうですよね、うん、そっか。じゃあまた次回は新しい釣り竿でチャレンジですね。そうですね、はいはい、はい、やりました。そんな感じです。はい、ではここで2曲目を入れさせていただきます。2曲目はシカゴ Another Rain Day in the New York City。 それとね、また岩手に来てるんで、はい、前に去年でしたっけ、お話ししましたカレー屋さん、うん、地球屋さん、はい、あ、よく知ってますね。地球屋さんです。あ、よく覚えてた、えらい。えらいですね。はい、地球屋さんにね行ってカレーを食べたいなと思ってます。あ、まだ行ってないのね。もう一回は行ったんですけど、うんうん、先月かな、行ったのは、はい、先月行きまして、また今週帰る前にですね、一回行きたいなと思ってます。おお、いいですね。あの時、うん、確か、YouTube にもね、地球屋さんの写真アップ、そうですね、はい、しましたよね。はい、美味しそう。またはい、写真を送らせてもらいます。はい、じゃあそれもお待ちしてます。はい。はい、じゃあそろそろお時間になりました、はい。じゃあ次回は帰って海の話でもしたいと思います。わかりました。まあ、はい、アユはまあずっと続くんでアユの話がメインですけど、はい、その他海の話もしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、はい、楽しみにしてます。じゃあ気をつけて帰ってきてください。はい、はい、ありがとうございます。はい、今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、この番組では皆様からのコメントをお待ちしております。レディモアプリまたはラジオ川越へ、もしくは Facebook の釣りバカ仕事人の方にもお送りください。お願いいたします。